母親の背中からやね、一緒に仕事しとったみたいな感じで、もうこの工場と一緒にずっと。やっぱり60年間っていうものはみんなにこう生かされてきたんかなって、みんなから必要とされなかったら残れなかった。もうとにかくみんなができへんような仕事 もうリスク回避にやります。そういう仕事をやっぱりやらせてもらうっていうのはやっぱ嬉しいね。この木はこういうふうに使わなあかんねやとか、この木はこんなふうに使ったらあかんでっていうのをお客さんに伝えるっていうのは僕の仕事なんやから、これからどんどんとやっぱり盛大していくようなね、流れとか仕組みを作っていくことによってこの地域が変わっていくんちゃうかなって。感動を一緒に味わえるっていうのはね、ああこれ僕いい仕事やなって。木をもっともっとデザインしていきたいな。木材っていうのは無限の可能性を秘めてると思うよね。